ネギのフルコースの巻き。ただいま。今ね、仕事から帰ってきたところなんですよ。今日はね、山形県の鶴岡市というところで番組の中継があったんですけども、そこになんとですね、我々のラジオ番組のリスナーさんでもあり、なんとこの YouTube の大ファンだという方がですね、現場に来てくださいまして、差し入れをしてくれたんですよ。いいね。すごい量だな。またぶっとくて質がいいこと。どうもありがとうございます。どうしようかな。どうせなら新鮮なうちに食べたいしな。まあネギもね、いろいろな料理の仕方があるからね、フルコースでも作ってみるか。ただ俺もそんなに料理お上手なわけじゃないからな。どうしようかな。あ、こういう時はプロに任せた方がいいね。来ましたよ、宮町酒場703。いつもお世話になってるお店です。お疲れ様です。すいません、突然相談があってきました。大量にネギをいただきまして、どうしていいか分かんないんで、あつしさんに手を引きます。助けてもらおうと思って。どこまであつしさんがこのネギでネギオンリーフルコースを作れるかをちょっとチャレンジしていただきたくて。なるほど、わかりました。すいません、助けてください、はい、やってみましょう。よろしくお願いします、はい。来たね。お疲れ様です。お疲れ様。です。ごめんね、突然呼び出して。はい、あ、全然。一人じゃ食べきれないと思ったから。はい、え？こんなにあるんですか。そうなんだよ。はい。久々の登場の五条氷河です。お願いします。悪いね、突然呼び出して。はい。いや、余裕です。余裕だってよ。あれ、ここ初めまして。多分。ここ初めましてです。あ、そうなんだ。はい、分かんなくなるね、YouTube 誰が誰かっていうか。ファミリーが多い。多くなってますから。多くなってるから。氷河はだって、YouTube でもいつぶりだ。最初の方なんで。イカのしゃぶしゃぶ太いの。最初、超最初。ああ。あ、すげえ。寂しいから泊まってって。はい。それ以来出てないか。あ、そっか。そっか。なんだろう。何かを盛り付けてる。なんか揚げてるぜ。揚げてますね。揚げてるよ。一気に出してくれるのかな。あー、なるほど。なんか一品ずつかと思いきや、様々なネギ料理がで一気に。一気にか。もしかしたら、あの、実はエアーで何も作ってないかもしれない。それは、実はそれはあれば炭火で焼いてますよ。これ一番うまいんじゃない？うまいよね、これ絶対に。やばいやばい。なんで俺カウンターの中にいるんだよ。こういう店員目線。あ、こういう景色なんだ。あ、ここに時計あったんだ。いや、ネギ映してください。そうだ。じゃあ、前坂君にもこちら、はい、お、YouTube 缶バッジをプレゼント。やった。うん、渡してなかったんだね。いや、そうですよ。そっか。え、みんな持ってるもんなんですか。いわゆる YouTube ファミリーだと、白鳥だけだね。あ、そうなんですか。あ、じゃあ結構、まあ、レアっていうか。じゃあ、お疲れ様です。ジンジャーエール。ジンジャーエール。でん、天ぷら。あれば、あれば、これはいいね。いただきます。いただきます。あ、うまい。甘くなるんだね。すげえ。来ました。来ましたよ、ネギ焼き。お塩も効いてて、うん、ジューシー。もう噛むたびに美味しい汁がじわじわ出てくるのもいいですね。うわ、ちゃんと食レポしてるじゃん。食レポ感強かった。強い。不自然に。お、え、うん、青い、ネギの青い部分で卵焼きのお好み焼きみたいになってるやつだ。こうして、あら、あ、もうダメだ、これトロリンチョしてる。あら、チーズトロリンチョしてるよ。これ女子高生好きなやつだ。チーズ伸びで何でもいいんだよ。めちゃくちゃうめえ。すごいな、トロトロだな。
そうだな。すごい。チーズ伸ばして、チーズ伸ばして。伸びるね。伸びますね。伸びるね。うわ。こんなに濃厚な食べ物がこんなに薄い顔に入ってくる。いや、顔は関係ない。お。わお。なんだこれ。すごい。すげえな。ネギ以外もだいぶこう追加されてる感じ。確かにこれちょっと俺的にルール違反だな、申し訳ねえな。あーしんなりしてる、下の方いい感じこれ、ね、すごいほらボリュームがすごいね、無限に出てきました。豚肉がネギに襲われてるそうっすね、ネギいいね、うまーい、うめえな、なんだこれ、またネギの違う角度を見たぞ、全部で今ネギ18本、1人6本食ったよね、まだまだあるってすごいしないつもすいません、こんなわがまま言っちゃって、多分この辺に詳細を出そうかな、バーンとお願いします七丸さん、よろしくお願いいたします。というわけで、あつさんごちそうでした、ありがとうございます、ありがとうございました。じゃあ1人2000円ずつちょうだい。え何代っすか